うっ、今日はちょっと僕のね、連れの構造ってやつをね、紹介しようと思います。構造マジやばいから、ちょっと知ってる構造知らんやろ。あいつマジでやばいんよ、うん、こっちなんやけど、もう今ちょっとさ、家の近く来てるからさ、このまま呼びに行こうと一緒に。あいつはね、ガチでやばい。もう簡単にちょっともう人やっちゃうようなやつやから。この前もなんかもう車でプリウスで、ちょっと暑ないんやけど、もう人バーン引いて、あいつやばいのが警察ね、裁判してんのにあいつ捕まってないんよ。マジでやばいやろ。今度あいつマジでやばい。はい。懐かしいな。構造とはね、もうずっと、もうくらいかな、10年前かな、もう中学が一緒で、ずっと構造とはね、昔からやんちゃしてて、まあいつバリいかついから、ちょ、もうお前見たらやばいで、もうあいつマジやばいから。ここやね、構造って。あいつは実家がボンボンやから、ええとこ住んでるんよ。羨ましいよな、あいつ。おるかな、ちょっと、まあ、あいつ最近ずっと家引きこもってるらしくて、もうずっと自粛してるんよ。もうあいつと渋いね、最近。このね、あいつ503号室って言ってたから、ちょっと呼び出してみよう。おるかな、構造。いや、楽しみやな、マジで久々やな。今日何しようかな。野球でもしたいな、久々やし。出るかな。いやー、ちょっと早く会いたいな、構造と。あ、すいません。あ、構造います？あ、構造、あ、僕は構造くんの友達なんですけど、構造いますね、今。ちょっとなんか、あ、本当ですか、なんか、野球しようぜって、なんか LINE してたんですよ、構造くんと。あ、すいません、すいません。あ、本当ですか、僕ちょっとゴミ人間って言うんですけど、あ、僕名前、ゴミ人間って言うんですよ。いいですよ。あ、ちょっとね、ちっちゃい子はちょっと、あれ、あ、ちょっとすいません、今、他の住居者の方が今、入られるみたいなので、ちょっと待ってもらっていいですか。入れる？大丈夫？は？切りやがった、あいつ。ちょ、おばさんもね、僕、構造くんち何べんも行ってるんで、知ってるはずなんやけど、このまま行っちゃうんだか。行っちゃう、でもこのまま入ったら、ちょっと、さすがに不法侵入になっちゃうから。え、構造のお母さん、何のこと覚えてないんかな。ちょ、もう一回聞いてみるわ。え、何してんの、ちょっと。いやいや、なんか、それジョークかもしれんね、ちょっと。照れてるんかもしれない。出るかな。いやー、楽しみやな。バイクできたしな。野球もしたいし、どっか行きたい。あ、すいません。飯塚構造くんの僕、友達で、いや、さっきまで LINE してたんですよ。え？ LINE してたんですよ。何してた？ LINE。もうおばさんやめてくださいよ。僕じゃないですか。会ったことありますね。いや、僕、ゴミ人間です。僕、いや、ゴミ人間って多分言ってもらったらわかると思うんですけど、今いないんですか？いつ帰ってきます？この後出かけようって、普通に連絡してたんですけど、この後、一緒にお出かけしようって連絡してたんですよ。ちょっと間違えたんじゃない？いや、ここ、構造はおりませんから。え、構造いつ帰ってきます？帰ってきません。え、どこいるんですか、今。檻の中ですか？あなたさ、はい。若いでしょ？いや、そんな若くないです。なんか、同い年くらいです。はい。え、どこいるんですか、今。何間違えてるの？いや、間違えてないです。じゃ、僕やって、ちょ、じゃあ、もう本人、ちょっと呼んでくださいよ。いや、なんか、渋いな。なんかあったんかな。え、なんか全然出てくれへんかった。構造、なんか、いやいや、まあ、せっかく遊びにね、もうちょっとでさ、俺、ちょ、東京から離れちゃうからさ、最後に構造と遊びたかったのに。どうしちゃったんやろ、あいつ。もう、いやいやわ。構造おらんらしいんで、どうする今日。せっかくね、この後なんか野球しようって言って百均行ってさ、バットとかかかってきたのにさ。いやー、遊びたかったな、構造最後に。
どうしよう、まあ、ちょっと構造くんなんか今家いないらしいんで、もしちょっとあの近くに住んでる人とか、まあ、知り合いの人とか近藤が見てたらちょっと教えてください。もうほんと僕構造の親友でほんとに仲いいんで、もう遊びたかった、もういやいや構造どこ行ってしまってよ、お前これ見とったら連絡してこいよ、多分俺の動画見てると思うから、構造なこれ見とったら連絡してきて、待ってるから。じゃあな構造、いつでも遊びに行こうぜ、バイバイ。